今このホットサンドメーカー、これを使ってちょっととあるものを作っていきたいと思います。キムチ、そして豚バラ切っていきましょう。このホットサンド、今日なんですけど、ここポイントです。豚キムチをね作るんですけど、まずはマヨですね。でこれで豚肉を炒める。よいしょ。白い。豚キムチの完成です。で最後にちょっとごま油を。うまそう。いただきます。いただきます。小ネギ。焼肉のタレ。そしてごま油。混ぜます。これもう見てる方分かる方もいると思うんですけど、これは伊豆の西釣さんがやってたちくわユッケってやつですね。ちょっと食べてみたくて作ってみました。本当は普通のネギ使ってたんですけど、昨日スーパー遅くに行ったんでネギがなくて小ネギしかなかったんで小ネギでやってます。お、いい感じ。いただきます。うわ、いただきます。やばこれ。これめっちゃビール進む。
じですね。あっすこんな感じ。いいんじゃないですかね。とりあえず1本いただいてみましょうか。からしにつけていただきます。やばい。めちゃめちゃうまい。飲んでいいですか。このからしは半端じゃない。室蘭焼き鳥、豚肉と玉ねぎが室蘭焼き鳥で、このからしをたっぷりつけて、めちゃめちゃうまいです。今ちょっとこの中に室蘭焼き鳥のタレを入れてるんですよ。こんな感じでタレにつけてで焼くみたいな、これを繰り返すっていうのがなんかポイントらしいです。このなんか一番焼けてる感じの、うわ無理だ。いただきます。もうテリッテリ、やばいわ。いや、なんて言うんだろう、キャンプにも最適だし、お酒飲むならもうこれを食えって感じ。多分ね5、6本じゃ足りないと思います。マジでうまい。これだけでどんどん進んじゃいます。匂いもやばいし、多分酒飲みキャンパーさんなら分かると思うんですけど、マジでうまい。でからし市販、からしが付属でついてるんですけど、付属でついてる付属絶対足りないんで、持ってきた方がいいと思います。1個で。いただきます。